皆さんこんにちは。180日であなたの会社やお店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之です。今日もよろしくお願いします。今日の動画ブログですが、視点を広げようというテーマでお届けいたします。今日はですね、一冊の本をご紹介したいと思います。その本はですね、じゃーん、こちらになります。見えるでしょうか。世界の伸びている中小ベンチャー企業は何を考えているのかという本ですね。これを書かれたのは安西博之さんという方です。それでこの表紙にも書いてあるんですけども、成熟市場で勝ち残り稼ぐ知恵とはということを書いてあります。でですね、この本の中でですね、紹介されている企業なんですけども、例えばイタリアのですね、アパレル業界のですね、カシミアの帝王と呼ばれている、ブルネッロ、クチネッリとかね、ちょっと言いにくいですね。例えば他はですね、スイスのですね、オンラインゲームをね、やってるところでミニクリップとかね、実は、日本の企業も紹介されてるんですけども、これはメディアです。ほぼ日刊糸井新聞というね、糸井重里さんがやってるところですね。他にもですね、いろいろありまして、世界の企業が1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14社もですね、これ紹介されているんですね。それで、この本のいいところなんですけども、実はこれだけインターネットが普及しておりましてですね、世の中はグローバル化と呼ばれてるんですが、我々中小零細企業にしてみるとね、なかなかそのグローバル化と言われてもですね、実感がないのが本当のところだと思います。そこでですね、この本の出番なんですけども、やはり、これだけネットも普及している、そして海外旅行も自由に行けるようになっているにもかかわらず、我々はどうしてもこの身近なところでですね、情報を入手してしまうというね、傾向にあるのではないかということなんですね。このような本を読むことでですね、また一つですね、こう視点が広がるっていうか、視野がね、広がるんではないかということです。ここに書いてあるんですね。国や文化の違いは障害ではなく商売のヒント。日本企業の無駄な敗北感は無用というね、あとはですね、海外には日本で知られてない面白いビジネスがたくさんあるというふうにね、書いてあります。この安西さんなんですけど、どういう方かって言いますと、以前はですね、いすゞ自動車に、で働いていられたようです。それで、ヨーロッパのね、自動車メーカー、エンジンなどのですね、OEM の供給ビジネスを担当されていたそうです。その後、1990年からですね、ミラノと東京拠点としたビジネスプランナーとしてね、こう活躍をされていて、まあそういう中でですね、やはりこういったですね、本のヒントとか発想が出てきているのではないかなと思います。そういえばですね、かつてですね、そうだな、アメリカのですね、ビジネスがですね、こう、日本に入ってくる。まあそういった本もね、いっぱいありました。日本はですね、アメリカの真似をしてればいいというようなね、そのような時代が高度成長期とかあって、アメリカからいろんなビジネスをですね、こう紹介する。で、紹介して日本でやるとヒットするっていうような図式があったんですが、まあそれからですね、まあ日本はですね、アメリカをも凌駕するような時代になりまして、こう海外からですね、いろんなビジネスヒントをですね、収集するっていうようなことをもしかしたら、忘れていたのかもしれません。そういった意味ではですね、今また、日本は海外から学んでもいいのではないか。特にですね、ヨーロッパから学ぶというのは、ね、非常に大事なような気がします。なぜならばヨーロッパにはですね、長年続いているですね、中小零細企業がたくさんあります。ほとんどが中小零細企業と言ってもいいかもしれません。そういうものがですね、今の日本の中小零細企業に非常にですね、参考になるのではないかなと思って、今日この本を紹介させていただきました。世界の伸びている中小ベンチャー企業は何を考えているのかということですね。こちらがですね、税別で1580円ということになっております。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。
180日であなたの会社やお店の業績アップを実現する地域密着ビジネス専門コンサルタントの長谷川博之でした。この辺にですね、飽きないはカドカドチャンネルの登録のバナーが出てると思いますので、ここをクリックしてぜひ登録をお願いします。